ついちゃったか。お前、スキーは得意なのか。やめとけ。その分だと言ったら最後だ。なんだ、本当か。自信満々で不愉快だ。そうか、じゃあ初心者コースに行くか。お前に合わせるんだからな。教えられるもんならとっくに教えてる。俺はロッジにいるから好きなだけ滑ってこいよ。来る約束はしたけど、滑る約束はしてないからな。混んでなければな。俺のことは気にしないで、思う存分行ってこい。余計なお世話だ。滑る気も転ぶ気もない。おい、あれ見ろ。スキーウェアが赤と白のストライプだ。あいつも頭がおめでたいお前にだけは言われたくないだろうな。ああ、あんな感じの人形がいたよな。こう、食い倒れる感じの。意味がわからない。お前の方が負けてない。どういう意味だよ。俺のウェアはあんなに派手じゃないぞ。だからなんだよ。気になるのか。は？バカだろお前。せめて少しくらい気にしろ、バカ。うるさい、天狗。俺が今ここにいることが奇跡だ。帰ろうと思えばいつでも帰れたのに。ここまで来たら遅らせろ。途中で放り出すのもあれだ。